二次色のプレイドを使って遊びたいと思います。イエーイ。この間私が当てたじゃん。まずレトル系から。サイレンミニオンビロビロビロ。なんで踊ってんの？もう終わった、もう終わった。少ないもうちょっとサイレン。まあいいや。私はウケメンメイドミニオンさん。イエーイ。かな？可愛いでしょ？もうわかんない。をプレイドーで作りたいと思います。できるかな？いける？なら開けていきましょう。私から開ける。よいしあ、これ開いてない。ょ。開いてる。黒は貴重ですね。私は特にいっぱい使う。僕はまあ普通かな。なら作っていきましょう。最初あ、どこだ？あ、終わった。黄色、最初黄色。黄色はどの黄色使う？青。どの黄色使う？やっぱりそれこれか。あ、いや違う、こっちでいいや。これ黄色？ちょっと待って、これ黄色かわかんない。わかんなくなった。これも黄色。いい色じゃない。これなんだろう。あ、ちょっとなんこだろうれいい色じゃい。ない？あ、いいな。ちょっと明るい色。一緒に使うこれ。あ、これしようわ俺。あ、それ？薄い色。なんか似てる感じ。だけど薄い。ちょっと見本をここに置いとく。ここに置いとこうかな。見えやすいよ。あ、私もそうしよう。パクリパクリ。赤どこだ？赤。これか？そうだ一番近いじゃじゃん。の。道具？はい。ちょっとなんかこういう隙間とかを作るのに大変でしょ？その時に道具を使って OK にします。やったー。あと形もちゃんとしようと思ってるじゃん。自由ですこれ丸くそ丸。自由だから全部。なら作っていきましょう。これスカートにいいんじゃない？確かに。これね。あ、まず平べったく。私はまず上下使います。私は形よくちょっと貼り付けています。で、線がないように作っていきます。ちょっとこうやってね、押していって。勝てる自信は？ない。私はもうほんの少しだけはある。だってこんな感じだよ、まだ今。なんで刺すの？あ、分けてんのね。多すぎだ。こんな感じ。で、次は黒使おうかな。黒使います。全部使うなよ。あ、やっぱり白から。白の頭の帽子。イエーイ。この先っぽを使います。この下持ちにくい。だけどここね、ちょっとねスッてなってる。だから包丁ってわかる？包丁だよ。ほら。まあ。今はこんな感じ。途中からどうなるかと思ったけど、どうなると思ったけど、まあいいんじゃない？レンチャル系は遊んでます。これすげえひどくない？ひどい。どうしたの？間違えた。作り直し？手を完成しました。あともう一個の手。今ここにムーンを作っています。あと上のやつ。はい、だ。黒いドレスできました。おお。これをこうやって貼っつけるか、
これを乗せる。だけどこのまま乗せた方がいいかな。だけどちょっとだけかぶせようかな。ちょっとよいしょ。できましたー。これは私。これは誰だと思います？カメラマンです。おー。で、これはレトル系です。一回失敗してるからね。皆さんはどれがうまいと思いますか？皆さんはコメントで書いてください。いっぱいプレイ動が残ったので、今日の夕飯はピザでしょ？だからピザを作りたいと思います。イエーイ。私はオレンジ、なんか茶色と白、赤はどれだ？あ、これ赤、私も取りたい。あ、オレンジと黄色、チーズ。見ないでしょ、彼女意外に。これと結構取るね。ダメ？いやいやいや。ピザとしたらいっぱいいるでしょ。ピザだから緑いらなくない？あ、ピーマン。スパニッチ。スパニッチとかピーマンにも使える。じゃあ作っていきましょう。黄色はチーズ、スパニッチ、ペパロニ、なんだっけ、最後ね、パンの耳。パンの耳、ちょっと焦げてるもんね。作りましょう。ねえねえ、オレンジと白混ぜていい？パンの部分ちょっと肌色っぽいから。いや、こんな感じです。静かにして静かにしてお前すぐそれ。こんな感じです。私1個もできたら今この生地を伸ばすところ丸いピザにする。ああ、無理だ。これ。うわ静かにしようか。落ち着け落ち着け。あ、スペニッチか。あ、やべ。今トマトソース作ってる。レトル系は作ってる？いや、使ってない。そこが美味しいところよ。いや、もう作ったよ。そう完成です。私は31のアイス作ったの。どう？これね、これキャラメルあで、これはハートのチョコで、これはオレンジあ。で、ピザはチーズと、うん。なんだったっけ、スパニッチとペパロニ？ペパロニとこのマッシュルームです。僕はスペニッチ、チーズ、ペパロニあともう一個チーズ。だけどソースがない。そう、真ん中に置きました。嘘つき。本当にです。嘘。やっぱりこの本物のピザがいいですよね。じゃあいただきましょう。はい、お邪魔。やっぱりおいしい。皆さんもよかったらプレイドで遊んでみてね。チャンネル登録とコメントよろしくね。バイバイ。ピザピザピザ。